3、4、あ、結構やるね。じゃあちょっと今回ちゃんとしたプロの動き見せますか。じゃあ普段あんまりやるとね怖がる方多いからしたくないんだけど、ちょっとプロムーブ見せちゃおうか。あー、そこ取られたね。そこ先手取られたんであれば、まずあいつからの射線を完全に切りたいので、大回りしながら倉庫に行こうか。普段はさ結構ノリでやってんだけど、やっぱここ最近ね、いやオニアなんか黙ってるみたいな、マジトーンって言ってくるやついるんだよね。オニア黙ってるってマジトーンで言うぐらいならねえ、俺見せちゃうよそれは。技全然、まあアングラのキル取れて当たり前なんで別に喜びませんよ。いつもであればここでね、よっしゃって言って楽しんでるふりをするんですが、どうやらそれだとね、なんかキッズたちがえみたいなリアクションするんで、じゃあもうマジでやるよ今回。すぐ射線切る、即時射線切って、 OK、 そのガスはお前自分で遅延の隙を作ってるよ。マジで隙だらけであればこれ不利だな。あ、冷静に行こうか。そこの下も置かれてるであれば、左右から回って取り行くのが一番無難かな。お前も音的にサブマシンガンであれば全然やれないこともない。あー、だから直帰ないよな俺今な。直帰ないんであれば、あれは構わない、あれはフェイク。正直もう一体を出すためのフェイク。甘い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 、そのザコザコザコよ。そこでそこで構っちゃうのは雑魚よなあ。俺があの車を何本気で狙ってると思うのかって話。あんま言うとね、あ、また鬼やって言われるんで、まあ、今回本当にガチ。俺これプロリーグでやってる動きなんで、ちゃんとしたプロリーグで私がやってる動きもしてます。だからまああれも見てた。あそこで車来た時点でもちろん深追いする気ないっすよ。だからサブマシンガンで撃ちました。となると、あ、車撃ってんじゃんって言って、あいつなこっから来ればいいのに、こっち側から、こっからあいつ来れば俺の裏取れたんだけど、まあ音的にはね、あ、来ちゃうよねっていう。だからもう IQ が差を分けるような立ち回りと。で、今の車は多分マンション側来ました。で、マンション側で銃声鳴ってないということは、マンション側に人は降りていないと。うん。じゃあ、こっちで行きますかって話、行く必要ないです。なぜなら、車持っていて、なおかつ、まあ、こんだけ時間もあればね、装備整えますので、じゃあその時間で、こっちに不利がつく前に、こっからは撤退しようねっていうのがプロの判断力。危なかったな、直帰ないから。やっぱこのゲームはね、やっぱ基本死にやすいよ、他の FPS とか TPS と比べて。であればどうするのかって言ったら、やっぱ被弾しない動きをする。どこからでも射線切れるようにする。それが本当の意味で第一。あとは敵の動き読むことね。移動しましょう。で、このバイクもちろん使わない。なぜならこれ使うと奥のマンション今行ったやつにバレる可能性があるからと。そういうやっぱ動きだよね。これだから本当に今僕これね、プロリーグでしてる技なんで、私がそう、あのプレデター時代の。だからまあみんなね、まあ、参考にしてほしいな。最近やっぱスクワットとかクイーンがさ増えすぎて、ダウンしても起こされるのが当たり前みたいな。いやいやと、お前ダウンすんのは最も重罪だよ。その瞬間崩れるから。私一回もダウンしないので、本当にうまいやつは被弾しないからダウンしないんですよ。そこをねやっぱ分かってない人が多いかな。なんかキルしたとか、あっちが2枚潰したとか、ダウンしながら言うやつね。あれ一番ダサいね。いやいや、お前2枚倒すより1枚でいいからダウンしない方にしてくんねって。回復の時間、車線金の面倒だろと、お前のせいで木1個使うのかって話。本来スモークっていうのはね、自分の身も守るものですから。でそれをなんか連携ってやっぱドアホもいるんですが、連携のクソもないと。お前が死んだ時点でも連携乱れてますって話ですよ。ごめんなさい、ちょっと今回ちょっと口がね悪くなっちゃうんだけど、これは本当に僕が最近本気でやってない理由の1個なんですよ。そのぐらいまで深く考えたプレイヤーが、まあ、俗に猛者が少ない。だからね、プロリーグも、プロになる人間が少ないっていうのもあるんだけど、みんな猛者止まり。あの、キル集とかね、にこう、取ろうとして、もちろん気持ちわかりますよ。いいキル、かっこいい、映えますしね、かっこいいプレイヤーってやっぱ、惚れますよ。魅了されやすい。でも、それを大事にしちゃいけない。たまには本当にこういう厳しく、心を鬼にして言う必要があると。プロのポイント2ですね。こういう時にどうするかっていうと、まず、アンパイの場所取って、アンチ予想します。で、この場合、第一アンチがこういう流れでしょ。で、今赤収縮してます。中心寄りで、多分最終アンチ。ここだな。うん。こういう風に収縮はしないんですよ。台風みたいに。そうじゃないと。大体多くの場合、変則的ってあるので、こっちだな。うん。ここが最終アンチだわ。読んだ。で、こういうアンチ予報士的なスキルも獲得するのが技。で、もちろん今ね、いやいや、お前、
プロのくせにアンチ飲まれたワロタみたいな、アンチ飲まれて草みたいな子いると思うんですが、いやいやと、それだからお前はねキルレ 0.112 なんだと言いたいね。僕はプロは違いますから、車を確認した上でアンチにあえて飲まれます。これによって後列からいけるので、まあ、基本的に先発というのは中でアンチ競争しやすいので不利になります。ちゃんとこういう後発的な動きで勝ちにいけるのが、まあ、プロ。ほらね、ほらアンチ来た人こっち側に、まあそういった通りだよ。もうこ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 う来ますから、で次はもう次こうですよ。もう読めてるね完全に、このゲームは。そこなんですよね。しっかりドリンクもキメキメしていって、まあ抜くよね。ああ見逃すわけないよね。ああちゃんとこういうとこで一瞬でドリンクよこせ。うまいうまいうまい。核キルしに行くのがまあガチなプロよ。車に轢かれたらどうするんだって。いや車に轢かれる前に殺せばよくねって話。ただその時にこう ADS しちゃうのは沼ね。それはこれ ADS しちゃうのはマジな下手くそ。ドヘタですね。引退しないといけないこのゲーム。ちゃんといつでも轢けるように腰打ちで頭をガン狙いでいく。これがまあプロですよね。まあプロリーグで、まあ、プロデターと呼ばれた技の一個ですけど。でこういうまあ硬い動きをするとさ、また なんだ地味っていうやつもいるんだよな。まあまあそうだ、本当に強い気ってない、もう地味なもんですよ。まあその中でもこんだけ多分移動できるっていうのはやっぱ本当に立ち回りが頭に入ってる、まあプロならではなんですけども、まあそこを本当に皆さんが理解してほしいかな。あそこセダン式の球、多分これも乗り換えだな。あ奥でデスボックスあるね。奥にデスボってことはこの家臭いな。ちょっと車線切るこの小屋ルートから行こうか。でまあちょっと大回りしていいかな。大回りしていって次のアンチが多分ねこのウェットランド側来るんだよ。そろそろ様子みたいな、一瞬遠すぎない程度に、あ見えた。ここも今んとこは相手が車持ち、あ喧嘩売ってくる。そこで喧嘩売るんだマジで。あいやちょっと言葉が出ないわ。そんなに今の子たち立ち回り知らないんだって感じ。あそこにデスボックスがあってね、最高2人以上いる状況で自分から撃って現在地知らせるっていうのはもう言葉が出ないです僕は。まだ間違いなくアンチこっちの家に来るんで、まあこの家が最終あさりになるかな、この感じだと。まあないか大したもんが。まあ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 一緒一緒。でもアンチが来る前に、アンチが来る前にもこう移動しちゃうと、これよね。これもスーッと抜ける。こういうやっぱタイムリーな判断できるのがプロフェッショナル。はい来るじゃんアンチウェットランド、ほら来た。そんな感じがしたわ。やっぱね初めこう来るともう最後台風理論だよね。クオリが来るわ。呼びやすくてしょうがないよこのゲーム。アンチがマジでちょろい。まあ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 今ね、まあ、敵かなと思って。あいつマジで姑息だな。あいつマジで姑息だな。うまくないって。もうこうなるから。バカだな。おとりに決まってるやん。あいつクソ狙ってるし。あれやばいだろあれ。あいつアンチ外でどんだけ歩きなん。出過ぎたな。これは不毛よ。ああいうダルガラ磨けると一番ダリーんだよな。計算くるんだもん。プロリーグじゃ絶対いないからああいうやつ。まずはこのアンチならまず中入るでしょと。完全に足引っ張り侍だな。いけるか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 。ああもうマジでだるいマジでだるい。マジでだるい。ああもうこういうのが一番お手くるわ。右大回りで入ってくしかねえな。で負け筋はこれアンチだな。くっそー、もう一番だるい形で回復全部使っちまった。いやマジで強ポジ。やっぱね本当にうまいのはあそこで被弾せずにうまくね車で抜いていきたいんだけど、あれね上を取られちゃってるんで被弾するしかないんですよね。で待つしかない。
マジでアンチューンがなさすぎるとしか言いようがない。今回はあれはもちろんやりません。あいつにの車線切るわ。この辺りだな。よし、ナイスナイスナイス、やれやれやれ、それそれそれ。いやーもう回復ねえぞ。でもきつい状況になるぞこれ。あいつが行った方の移動をもちろんするで、車絶対使いませんと。あとは上で11でやり合ってくれればめちゃくちゃいい感じなんだが、いかんせん回復ねえからな。あいつやるしかない、うん、あいつもやるしかない。本当はしたくないんだけどね、ガチでしたくないし、回復だけの期待けど、多分今ので応急、いやー本当焦りたくないけどしかない。立ち回りはまあ文句なしで完璧なんだけど、こっからだな。今ので先打ちした分マジで不利。一番上まで、あーギリアンチ入ってねえのか。だったらこの上から見た方がいいな。うわーもうだ、うわーこれはねー、もうしょうがないな、これはしょうがないやつだ。運がないとしか言いようがないわ。アンチ負けです。素直にアンチ負けです。